やっぱりね、自分を棚に上げて悪いことは得ないというふうに俺は思いますね。なんか苦しくても前向きに歩きたいし、幸せになるために歩きたいと思っています。でね、ダウンタウンとか浜田雅俊とか松本人志もきっと苦労していて頑張っていると思います。そういう人を批判したことについて今日の朝、本当に悪いことをしたという気持ちでいっぱいになっていますね。だから前向きになって人生を歩きたい、足を進めたいと思ってます。頑張ります。どんな苦しみにも負けずに頑張りたいなと思います。ありがとうございました。